はい、ゆきです。動画をご覧いただきありがとうございます。今日はですね、パワーポイントでバナーを作る方法をご紹介します。よろしくお願いいたします。こちらの蝶々のバナーなんですけど、これ実はパワーポイントで作ってみました。ちょっと立体的な感じがしてなかなか面白いなと思っています。今日はこの蝶々の、バナーですね、最初から最後まで作るところをご紹介します。まずですね、こちら元になる蝶々の画像なんですけれども、無料の素材サイトから拾ってきています。で、背景がこの格子になってますよね。白とグレーの四角がダーって並んでるんですけど、これって背景が何もないという意味なんです。で、こういった、素材を使って今回は作ります。はい。で、これはズリズリとパワーポイントの画面ですね。で、このパワーポイントの、何にもないところに先ほどのダウンロードした蝶々を貼ります。こんな感じですね。はい、では早速作っていきます。で、ここに、まず形を早速入れちゃうんですね。で、これ画像じゃないですか。画像のここの書式ところからこの四角いのが枠なんですね。こんな感じで当てはめるだけでいろんな枠が出てきます。で、ここの下の四角を引くとたくさん出てくるので、今回はこれですね、透視投影面取りというこれを使います。ちょっと斜めになってるんです。かわいいですよね。で、この蝶々の色が若干ちょっと薄いかなと思ったので、作ったバナーは色をちょっと変更しています。で、それどこからやるかっていうと、この書式、これ多分図形こうですね。この図のそうですね、図のツール、図ツールという書式っていうところからですね、書式選んで色っていうのがあります。これをクリックするとこんな感じで色の色彩トーンとか出てくるんです。で、もうカーソルを当てるだけで蝶々の色が変わっていくのが見えますか？これだけで変わるんですね。自分の好きなタイプで、これなんかも綺麗ですね。いいや。で、今日はこんな感じで少し色彩を派手にしてみました。で、形が決まったらちょっとこれをズルズルっと持ってきてですね、この書式のここの、下の四角いところをカツンと押します。そうするとここに図の書式設定っていうのが出てくるんです。で、ここで、いろいろやっていきます。もうちょっとこっち持ってきますね。例えばここのコマンドでは影とか反射、光沢、こういうのが変更できるんです。で、今はこっちでやりますね。塗りつぶし、はい、もうちょっとこっちですかね。で、塗りつぶしを選べるんです。例えばこれだとここを選ぶと単色、ブルーがついてますね。ここを押すと、グラデーション、図またはテクスチャー、こうパターンとかいろいろあるんですけれども、今回は単色で、見本と同じなのでピンク、で、色はここのところから選びます。で、例えばここから選んでもいいですし、その他の色をクリックするとこんな風にパレットみたいなのが出てきます。標準を選べば
こんな感じで選べますので、お好きなカラーを入れてみてください。で OK を押すとパッと変わります。でちょっと色が濃いなと思ったら、ここ透明度っていうのがあるので、ここをズルズルってやると変わりますね。こんなもんでしょうか。これで、塗りつぶしは終わりです。はい。では今度はここにポチッとしてねとか、ちょっと読者様にお願いするような一文を入れましょう。でそれはどこから入れるかというと、ここの挿入ですね。挿入を活かしてテキストボックスの、横書きテキスト、はい、で選んだらピョンと押すと出てきます。こんな感じですね。ポチッとお願いします。で選んで、この辺はもう大体で作っちゃってください。ちょっと大きいですかね。で書体選んだりとか、ちょっと可愛らしくこんな感じにしますか。でポチッとを大きくして、これを小さくしますかね。こんな感じで。で文字の色を変えるときはここです。黄色とか、こんな感じですね。でこれに文字枠もつけることができるんですけど、それは書式のここに文字の輪郭ってあります。ここから例えば赤でつけるとか、ちょっとどうしようかしら、青とかで、この輪郭の太さもここで変えることができます。ちょっと変えてみますかね。こんな感じですね。はい、これでほぼほぼ完成です。こんなもんでできちゃいました。でどうするかというと、一旦この蝶々とこのテキストボックスをグループ化します。この画像とテキストボックスがバラバラになってるので一緒にしておきましょう。まずここ蝶々を選んだらコントロールキーを押しながらテキストを押します。そうすると2つが一緒に、チョイスされたことになります。で、ですね、ここの描画ツールっていうのを押して、こちらにグループ化っていうのがありますから、グループ化しましょう。はい、そうするともうこれ一つの画像になりました。で、この画像を、保存します。保存するには、画像を選んで保存します。右クリックするとここに図として保存っていうのがあるので、図として保存します。でここにですね、バナーとか入れて JPEG にして保存してください。はい、これで保存は完了しました。はい、それでですね、先ほど保存した JPEG を今度は Paint で開きます。蝶々ですね。これを開いてみてください。そうすると、かなりガーンと大きく出ると思います。それは気にしないで、ちょっとこちらで大きさ変えられますので、ちょっと作業しやすいように小さくします。それでちょっとですね、こんな感じですかね。はいよ。
トリミング。はい、これで切ってしまいました。でそれでもかなり大きいので、ここでサイズ変更します。ここのトリミングの下にサイズ変更というのがあるので、サイズ変更してみてください。はい。で、ですね、こうピクセルにして、だいたいそうですね、小さいんですよ、バナーって。でもちょっとこれは大きめにして300とかそのくらい。300じゃ大きいですね、多分。250ピクセルで、このくらい。すんごい小さく見えますけど、100% でこの大きさです。これでもブログに貼ったりするとかなり大きくなると思います。で、大きさが決まったらまた保存します。また JPEG で保存してください。これでバナーは完成です。あとはブログに貼り込めば OK です。例えばですね、これ人気ブログランキングのオリジナルバナーの作成とかでやってみるといいですよ。はい、それで、ファイルを選択して、貼り込んだ、選んだバナーがこちらです。先ほど作ったものですね。これに埋め込むバナー画像を選択して、例えばこのブルーがいいですかね。緑でもいいですかね。ブルーの方が綺麗ですかね。ブルー選んで、左下。で、枠線はなしにします。で、オリジナルバナー作成。そうするとこれでバナーの完成です。枠はないし、ちょっと立体的な感じでできてとてもいいと思います。はい、それで、ブログに今作ったバナーをもう貼り込んでみました。こんな形になります。ちょっと面白いですよね。枠がなくて人気ブログランキングのバーがここにあるけれども、この蝶々をクリックするだけでランキングには飛ぶようになっています。もう非常にこのバナー作り簡単だったと思います。いろんな写真とかイラストを使って簡単に作ることができるので、ぜひぜひ試してみてください。本日は以上になります。最後まで動画をご覧いただきどうもありがとうございました。画面右下の登録ボタンから、YouTube のチャンネル登録できます。よかったらチャンネル登録してください。では、ゆきでした。